どうも、キューティクのゲーマーです。おじちゃん、あ、赤身プリプリプリここでクソすんなというわけでですね、今回まずライブで雑学シリーズでございます。というわけでですね、世界情勢に詳しいミスター関を呼んでおります。うわどうぞ、よろしくお願いします。うわーよろしくお願いします。日本スター関、フルやの部じゃねえか。フルやってない。今回の雑学シリーズは、人間であれば必ず加熱調理して食べる動物の肉。しかし動物が生食するのには様々な人間との違いが存在している。というわけでですね、今回その生肉について触れていきたいと思います。我々人類は基本的に生で肉を食べることはできず、加熱調理をしてから食べることになるのよ。しかし考えてみると、加熱調理をしてから肉を食べてるのは人間だけなのね。焦がして食べてるバカモンハンかよそしてライオンが草食動物を襲撃して捕食する動画などを一度は見たことがあると思うけども、彼らは生肉をそのまま口にしている。それもライオンだけでなく、人間以外全ての動物が肉を生で食べてるのね。おじさんもさ、焼肉屋行ったらもうそのまま食べてんじゃん。炎上案件だぞまず人間が生肉を食べると食中毒のリスクがあるのよ。例えば牛や豚、鶏などの腸内にはカンピロバクターや O157、サルモネラ菌などが生息しており、生肉を食べることでこれらの病原菌に感染し、食中毒や病気のリスクを高めるのよ。そしてカンピロバクターは特に鶏や鶏卵からの感染が多いとされており、感染から2日から5日程度で嘔吐、下痢、腹痛、発熱などの症状を引き起こし、それが3日から6日ほど続くのよ。10年続いた難病だろそれそして O157 の初期症状はカンピロバクターとよく似てるけども、重症化する可能性があり、最悪の場合死に至るケースもあるのよ。腸管出血性大腸菌 O157 とは、牛や豚、鶏などの糞によって汚染された食肉や野菜などを人が食べることによって重度の感染症を発症させる大腸菌なの。日本では1996年に岡山県の小学校の学校給食が原因となる集団食中毒事件が発生したのよ。そして同じ年の7月には大阪府堺市でも O157 による堺市学童集団食中毒事件が起き、児童7892人を含む9523人が下痢や血便症状などを患い、3人の児童が死亡した。そしてこの事件は大人にも二次感染が広がったのよ。そして人間と肉食動物の大きな違いは、消化器系の pH に差があるのね。関さんはね、 pH18 地球じゃねえよそして pH とは酸性、中性、アルカリ性の度合いを示す指標で、0から14までの数値で表され、 pH7 が中性、7より小さい場合は酸性、7より大きい場合はアルカリ性となるのよ。僕 BTB 色変わるやつだそして人間の胃液は pH1.5 から3.5と酸性ではあるけども、ライオンやその他の野生動物と比較すると高く、酸性度が低いため細菌などを殺菌することができないのよ。また人間の腸は消化や免疫機能に関わる腸内細菌によって支えられているけども、生肉に含まれる病原体が腸内細菌に悪影響を及ぼすことがあるのね。そして野生動物には食べても問題ないものかを判断するための優れた嗅覚や味覚が備わっているの。上田さんってもうね、腸内細菌が最強すぎるから、もうどんなね食中毒菌も全員ぶっ殺す全身うんこさらに野生動物は獲物を仕留めてすぐに捕食し始めるため、汚染されていない新鮮な肉を食べているのよ。それに対し人間は家畜を仕留めてから様々な工程を経て長い時間が経過しているため、それに伴って汚染度も高くなってしまうのよ。猿も焼いて食ってるもんね公言すんなさしかし厳密に言うと、肉食動物も食中毒に陥る可能性はあるけども、野生動物は強い免疫力と自己治癒力を持っているため、万が一食中毒にかかったとしても自然に回復することができるのよ。文人さんの86ってさ猿の匂いするでしょ腐ってんだよそして人間はもともと肉食ではなかった上に、加熱調理というものを発明したため、このような機能が著しく退化したのではないかと考えられているのね。そして人類が肉食を始めたのはおよそ250万年前で、一部の人類が動物の死肉を漁って食べ始めたのね。そして肉食に移行できなかったアウストラロピティクスなどの人類は絶滅し、肉食を始めた人類たちが生き残ったのよ。それが我々ホモサピエンスなのね。生き残りです俺もだよ別にそして人類の加熱調理が始まったのは今から70万年以上前であると言われており、ホモエレクトスが最初に火を使い始めたと言われてんだよ。また最新の研究では、イスラエルで約78万年前に大型のコイ科の魚を加熱した痕跡が発見されており、ホモサピエンスが出現し始めてからは加熱調理技術はさらに発展したのね。ね、世界最古の焼き魚。おう、そうですね、これももしかしたら宇宙人が血を与えたことによるかもしれない。
お、そうそう、お、関さんは確実に 100% そうだと思う。しょぼいだろちょっと。そしてネアンデルタール人も25万年前加熱調理をしていた痕跡があり、遺跡の内部からは火を使った痕跡が残る炉が発見されており、その中からは焼けた骨が発見されてるのよ。さらにネアンデルタール人の思考を分析した結果、スパイスを使って味付けまでしていたことが明らかとなったのね。味の素リュウジだろそれ。また少し話は変わるけども、豚肉や鶏肉は鶏刺しなどの一部例外を除いて絶対にレアで食べることはできないけども、なぜ牛肉はレアで食べることができるのかということなのね。それは牛肉は pH が比較的低く水分含有量が少ないため細菌が増殖しにくいの。おお、え、すごいよ。え、おじさん、もうレア以上で食べるから。なんていうんだろう、逆に生きたまま。そのため牛肉の中心部は無菌状態である。しかし肉の表面には製造過程で菌が付着してしまうため加熱する必要がある。さらに牛は筋肉量が多く密に詰まっているため酸素の供給が少なく酸化しにくいため鮮度が落ちにくいのよ。また馬肉は牛肉以上に鮮度が高いため我々は馬刺しを食べることができるの。生砂肝も好き。大炎上だ。さらに馬刺しは鶏刺しと同様に生食用の食肉は厳しい衛生基準をクリアしているため安全性が高いので、しかしレバーやホルモンなどの消化器官には当然菌が付着しているため十分に加熱する必要がある。これここだけの話だからな。あそこで食った鳥刺しうまかったよ。店が炎上だ。そして2018年には京都市内の飲食店がメニューにあかんやつ、写真 NG などと表記して生レバーを提供したことで経営者3人が逮捕されているのよ。経営者はあかんやつとは焼かなあかんやつという意味であると容疑を否認していたのね。刺し食いて。何刺しにしてんだ。しかし世界には平然と生肉を食べて生活する民族が存在するのね。それがカナダの北極圏に住む先住民族ミヌイットなのよ。寒冷な北極圏では長い冬の期間食料が不足するためアザラシやクジラなどの生肉を摂取することで生き延びてきた。すごいよ。大地が冷蔵庫。すげえ例えだ。そして彼らは生肉を食べることで必要な栄養素を効率的に摂取しており、生肉には消化酵素が破壊されずに残っているため消化吸収がしやすいとされてんだよ。当然食中毒のリスクはあるけども、彼らが生肉を食べても健康を維持することができている理由は長年にわたる彼らの生活環境と食事に関する知識経験の多さによるものであると考えられてるのね。我々人類は加熱調理を発明し生肉に対する免疫を失ってしまったけども、それと引き換えにより美味しく食事をすることが可能となり生存率を著しく上昇させたのよ。俺ビーガンだったわ。今更遅えよ。